てめえのそういうところが前から気に入らなかったんだよ。やっかみか。それが俺とお前との違いだ。ほら見ろ、勘違いされた。だからここでやるのは反対だったんだ。リアリティが欲しいって言ったのはお前の方だろう。ごめんごめん、俺たち劇団でミュージカルをやっててね、ここで練習をしてたんだ。室内の稽古だけじゃ臨場感が出ないから、今日はこうして公演に来てみたんだよ。でもさ、今日や演技をどこまでリアルにするかは今後の課題の一つだね。確かにそうだな。もっといろんなパターンで試してみよう。俺はまだ諦めたくない。チャンスがあるのならその可能性にかけてみたいんだ。お前がそこまで言うのなら俺はもう止めない。だから必ず成功して戻ってこい。あ、な、いた、いたぞ創生。ああ、本当にここで会えたな、京也。これ、君の書いた脚本だよね。この劇団、先日解散したばかりのところだよな。なあ、俺たちの劇団、夢色カンパニーの脚本家として、うちに来てくれないか。君の脚本があれば、カンパニーはもっともっと輝ける。俺たちに力を貸してほしいんだ。君は諦められるの？この脚本に込められた思いはそんな簡単になくせるものなのかな。もう一度初めからやってみないか。夢色カンパニーで一緒に夢を追いかけよう。それからここが事務所。手の空いてる時には君にも書類整理を手伝ってもらいたい。頼もしいね。っていうか俺たちに敬語なんて使わなくていいよ。これから同じ劇団の仲間になるんだしさ。そんなに緊張することないのにな。顔だって父さんに似てないってよく言われるし。おじさんの名前にはそれだけの力があるってことだろう。さあ、次はレッスンルームに案内するよ。ここがレッスンルームだ。多分今はカイトとスバルが練習して。しゃあ、カイトさん2回転バッチリ決まりましたよ。決まったからどうだって言うんだよ。俺の作る音楽に合ってなきゃ意味ないだろ。てめえはバカみたいに動き回る前に基本のリズムを体に染み込ませろ。俺学生の頃はカイトさんのバンドの曲聴きまくってたからすぐに染み付くと思います。バンド時代の曲と今の曲は違うだろうが。無駄口叩いてないでさっさとやれ。はーい。あ、京也さん、創生さん、
君もお疲れ様。何しに来たんだよ。気が散るからさっさと出ていけ。わかったわかった。邪魔して悪かったよ。じゃあ次のところ行こうか。ここが舞台なんだけど、今日はスタッフ総出で大道具を作ってるからちょっと散らかってるな。お、可愛い子がいるなと思ったら君か。京也と総生もいいところに来てくれた。大道具作り手伝ってくれよ。人手が足りないんだからさ。はい、いいですよ。案内も終わったところなので。あー、そうだ、日向。ん？何？衣装の予算だけど、もう少し下げられないか？生地を変えるとか、柄を変えるとか。あれ以上は無理。衣装がチャッチくなっちゃう。イオリンだってあのデザインで賛成してくれたし。あの衣装は和柄にすべきだ。たとえ値が張ってもそれだけの美しさがある。七宝の柄は永遠の連鎖という意味合いもあるし、今回の作品にはふさわしい。さすが元歌舞伎役者、ちゃんと僕の意図を分かってくれてる。そうなると俺たちの給料を下げることになるが、それでも構わないか？あ、そうだ君、この後の稽古も見ていったよ。今度の演目は紹介した7人全員が主役なんだ。せっかくだから君が見たいシーンをやるよ。誰がメインのシーンを見たい？よし、できたぞ。みんな、料理を運ぶのを手伝ってくれ。作ったのはジンちゃんなのに、なんでキョウチンが指示してんのさ。まあまあ、彼女の歓迎会をやろうって言い出したのは京也なんだから。俺、飲み物とグラス配りますね。他にも何かあれば手伝います。はあ、歓迎会とかガキじゃねえんだからよ。今日の主役は君なんだから座って待ってて。でも京也と総生が見つけてきた脚本家が君みたいに可愛い女の子だとは思わなかったよ。おじさんが亡くなってから2年間、うちは雑記作家が不在だったからね。君が来てくれて本当によかったよ。脚本家が見つかったってことは、いよいよ本気であの本をミュージカルにするつもり？ああ、あの本か。完成させれば今年のトミー賞は間違いなしだろうな。うん、カンパニーが全盛期だった頃はうちが常連だったんだよ。誠先生が亡くなってから2年連続で逃しちゃってるけどね。でもさ、次のトミー賞を逃したらやばいんでしょ？スポンサーが降りるって聞いたけど。大丈夫だよ、あの本さえ完成すれば。よし、みんな準備はできたよな。バッチリです。いつでも始められるよ。じゃあオムライスが冷める前にちょっとだけ俺の話を聞いてくれ。総生とも相談して決めたんだけど、父さんの意向を君に書き上げてもらいたい。父さんの意向は世に出ればヒット間違いなしの大作だ。でもこの本を書き上げる前、父さんは母さんとの旅行中に事故で。だからラストシーンが白紙のままで出来上がっていないんだ。完成は難しいと思っていたけれど、公演で彼女のシナリオを拾い完成させられるのは
この子しかいないと確信した。トミー賞の選考までは6ヶ月しかない。でもやるなら今しかないんだ。君の力を俺たちに貸してほしい。君の力が必要なんだ。君、これを。朝比奈誠が最後に残した原稿だよ。書いてみたいって思っただろう。俺たちも演じてみたいってずっとずっと思ってる。でも今ここにいる7人は役者だから、脚本がなければ何もできないんだ。よし、じゃあその原稿は君に託す。父さんの思いを形にしてくれ。やったじゃないですか、京也さん。これで最高の舞台ができますね。ああ、どんな脚本になるのか楽しみだな。いろいろプレッシャーもあると思うけど、みんないつでも君の力になるから。そうだね。わからないことがあれば何でも聞いてくれて構わないよ。まあ、僕は誰が脚本家でもいい舞台になればそれでいいかな。こんな実績も何もないやつに何ができる。俺は最高のもんしか認めねえ。俺に演じてほしかったら最高の本に仕上げてこい。いろいろ意見はあると思うけど、これは主催の俺が決めたことだから、このカンパニーを守るためにみんなの力を貸してほしい。これからもよろしくな。よし、話は終わりだ。オムライスを食べてまた明日からも頑張ろう。はい、いただきます。ちょっと、僕のオムライスだけケチャップ少ないんだけど。うるせえな。そんなに言うなら俺がぶっかけてやるよ。わ、バカ、何してんの。それはさすがにかけすぎだと思うぞ。やっぱりみんなで食べると美味しいですね。おかわりお願いします。お前、食べるの早すぎだ。